日本で本物のウイスキーを作りたい。果てしない夢に生涯を捧げた、日華ウイスキー創業者、竹鶴正隆。彼の傍らにはいつも、一人のスコットランド女性の姿がありました。彼女こそ竹鶴の妻、リタ。スコットランド留学中の竹鶴に出会ったリタは、その真摯な情熱に惹かれ、彼と共に夢を追うことを選んだのです。妥協することなく夢を追い続けた竹鶴。愛を込めて彼をマッサンと呼び、共に生きたリタ。二人の思いと情熱は日華のウイスキー作りにしっかりと受け継がれ、未来を切り開く力として生き続けます。